鬼滅の刃の中だと胡蝶しのぶが一番、うん、あー一緒だね。サイコパス胡蝶が好きだサイコパスだなと思ってわー真っ白みんなメイク道具を使ってこれ全部100均で、もうダイソーのこのユアグラムっていうこのシリーズがすごく良くて、はい、100円とは思えない。ボンタン、お父さんが書いてたヤンキーだね。ヤンキーだね。今日はね、ゲストにゆらりママ放送局からポンズちゃんが来てくれてます。やったーイエーイよろしくお願いします。よろしくね。で、今日は何をやるかと言ったら鬼滅の刃のコスプレをやっていきたいと思います。イエーイ。それでコスプレのメイクとね、衣装をゆらりママさんにやってもらいたいと思います。じゃあゆらりママさんお願いします。ゆらりゆらりママチャンネルとゆらりママ放送局のゆらりママです。今日はよろしくお願いします。お願いします。お願いします。じゃあ早速コスプレやっていこう。おそんなに塗らなくてもね。さあ、塗らなく塗れるもの、どれか楽しみ。ドキドキする。下のアイラインをぼかしていきます。これはレイカがね、一番好きなのはカナオ。そう、カナオ推しなんだよね。白く塗ります。キラキラになってる。えいえい。で、サーヤがやってもらうのは胡蝶しのぶさんです。どう楽しみ楽しみ、うん、じゃあ、ゆらりママさんお願いします。はい、お願いします。じゃあ、早速やっていきたいと思います。じゃあ、まずは下地から塗りたいと思います。どんな感じ。これは真っ白になります。肌がツルツル、やばい。なにちゃんはしのぶさんが好きなの。鬼滅の刃の中だと胡蝶しのぶが一番、うん、あー一緒だね。ゆらりママも胡蝶しのぶが一番好きです。どういうとこが好き。かっこいいところとか、うんうん、可愛いところが好き。あーいいよね。ゆらりママはサイコパスの胡蝶が好きなの。確かにちょっとそういう感じが、うん、最初の出てきたシーンのところさ、怖くなかった。シーンのさあの感じがすごい好きだった。眺めてるよね。そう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 、この人サイコパスだなと思ってそれで好きになった。はい、ちょっと鏡を一回見てください。わー真っ白。下地が大事なの。すごい、めっちゃ真っ白だった。真っ白だね。いや、ほんとね、肌が綺麗だから余計なことあんましなくていいから、次はファンデーションを塗っていこうと思います。バレエね、やってるんだもんね。こういう風にがっつり化粧するのは初めて。何回かやったことあった気が、うんうん、する。そう、コスプレメイクは初めて。初めて。そうだよね。コスプレデビューですね。ちょっとどんな感じになるか楽しみ、うん、楽しみ。うまくできるか心配だけど頑張ります。さやはしのぶさんのコスプレしたくて自分で探してたんでしょ。はい、ね、お小遣いで買おうと思ってね。いやすごいそれ。でもめっちゃ高くてびっくりした。高いよね。まあ昔は簡単に手に入らないから自分たちで作るみたいな感じでしたけど、今は売ってはいるけどまだ小学生には高いよね。そうだね、あの値段はね。はい、じゃ次はパウダー、パッと粉を与えていきますね。結構コスプレの肌ってマットっぽい、人形みたいな肌にしないと映えないのよね。コスプレマット肌って何、なんていうの、どういうの。ツヤがない、ツヤ消し。艶がない、そうそう、ツヤ消し。ツヤを結構消さないといけなかったりするんですよね。あ、舞台メイクに近い感じですか。そうですね、そうですね、そう、写真映えするような。そうですね、そう。だからなんか普通に見たらめっちゃ濃い血色でえってなるんだけど、写真撮るとすごく映え、綺麗に見えるよっていう感じのメイクの仕方をします。眉毛をうっすら描きますね。うん、初めて眉毛描いた。まあね、眉毛がね、あるのでいちいち描かなくていいと思うんだけど、しのぶさんってこう眉毛が垂れてるのすごい描きやすい。
な感じかも。こんなやってるよいしょ。なちょっと眉毛をここをこう描きました。ちょっと宮迫みたいなこんなメイクをしてたよ。じゃあもうどんどんいって目をブラウン系のシャドウで目を作っていきますね。はい、じゃあ目をつぶってください。のぶさんはこう濃い感じではないんだけど彫りがちゃんとしっかりある感じだから濃く塗っていきたい。めっちゃいい。あ、見てる途中。はい、まあ、最初とは変わった。変わった。じゃあもうちょっと描いていくね。だいぶ二重の感じが濃く見える。バッチリバッチリ。おお、いい感じ。こんなメイク道具を使ってます。どうさ、すごい。これ全部100均です。いっぱいあるね。いっぱいだね。もうダイソーのこのユアグラムっていうこのシリーズがすごく良くて、はい、100円とは思えない。まあ200円とかの商品もあるんですけどすごいいいんですよ。こっちはまだ開けてないんですけどセリアのこっちは商品です。100円だからね。そうやって買える。こういう色って舞台メイク用というなかなかそうだね。そう感じで、だからなんかコスプレの時使えるかなと思って買ってる感じだからなんか普段メイクとかだったら私が今一番使ってるのはまあこれとこれ。もう使いすぎてユアグラムのもうロゴ消えてます。これいいね。もうみんな化粧してるのかな。お友達はしてる子もいるのか。もう早いね。ラインを今度は引いていきます。目をくっきりさせるために目の際に黒い線を引きますね。はい、さあやちゃんも化粧映えする顔ですね。あ、くっきり顔がしてるからもう接触で違う、ね、違う。もうちょっと涙袋を作っていこうと思います。あ、見える。見えますか、うん、涙袋。見えますか。バチバチ、すごい楽しくなってきちゃったよ。まつげがすごい長いんです。めっちゃ嬉しいよ。じゃあ最後にリップを塗ろう。しのぶさんはそんなに濃くないのでピンクで塗ります。はい、メイクは完成でございます。じゃあウィッグをかぶって衣装に着替えていきましょう。とりあえずちょっと私がネットを忘れてしまったのでこれで代用して下の毛をまとめていきます、うん、じゃあウィッグをかぶせます。ギュッといくよ。拭いてきた。ここのところをでも似合うかも。あ、かわいいじゃん、なんかもともとパーツが濃いからね。そうだね、入るよね。でもすごくなんか舞台化粧とか今日本まさき。何がそういう顔の人がいいね。あ、でもすごいこうカメラで見ると大人っぽい。すごい、すごい。どうですか、めっちゃ変わった。じゃ衣装を着ていきましょう。じゃあズボンとメッツって入ってる上を着てみてください。はい、楽団みたいね。ボンタンみたいな。お父さんも入ってた。お父さんも入ってた。ヤンキーだった。ヤンキーではないけど流行ってた時代。流行ってた時代。はい、でこれをお腹に入れてください。そしたらキャハンを足につけます。そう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 、履けました。はい、フェルトをこんな感じで。おー、消えたね。ちょっと後ろ見せてくれる。お、メツの字が見えます。最後に羽織をどうぞ。どんな感じになるかな。おー、いいじゃない。できました。お、いいね。こんな感じです。これで胡蝶しのぶ完成。はーい、すごい。
どう、念願の胡蝶しのぶになれて。大変だったけど楽しかった。楽しかった、うん、これ自分じゃできないね、これね。おー、すごくいいよ、この辺で。あ、そうそうそう、感傷な感情止めとない気遣い、満響も窓い地球をテクテク進め、すり替えてしまった。どんなんでそっかけん、せきらいよ、あ、ただ表固まってる。引き入れちゃうから。どんなんでそっかけん、せきらいよ。ということで今日は鬼滅の刃のコスプレをね、みんなでやってみました。はい、どうだった、着てみて。楽しかった、楽しかった。ね、結構ね、本格的なねコスプレなんて初めてじゃない。で、ゆらり放送局とはれママキッズ TV ではまたね別のコスプレをしてるので、ぜひねそっちも見てください。見てみてね、見てみてね、見てみてね。グッドボタン、チャンネル登録、通知ボタン、ツイッター、インスタグラム、フォローお願いします。それでは、バイバーイ。なんだ、パーでーす。